それじゃあですね、魚群探知機によるイカ発見とシューティングを、お見せしたいかと思います。今日はね、イカのいるエリアでやってますけども、イカは魚群探知機に映らないだろうと、よく言われますが、実際には映ります。要は見分けるための術がしっかりできてないから、それはできないだけの話なので、ちゃんと映せる人にとってみれば、そんな難しい問題ではないですね。ということでですね、まずですね、設定的には大事なのは、このメニューキーを押してですね、このコード設定の中にあります、このカラーゲインですね。これを今プラス6にしてます。で、こいつを普通の初期値にして0にしちゃうと、こんな値になるんですけども、こんな絵面なんですけどね。これどんどん上げていくと、そうすると、イカがですね、しっかりした点とかになってくるんですね。通常だと水色で見えるか見えないかですね。今もいましたけども、非常にまずシューティングして釣れるような群れじゃないので、ちょっと今見送ります。いい群れを見つけたらちょっと、狙いますので、このまんま生回しにはなりますが、リアリティのある映像ですね。本当にいるやつを狙うということですね。ちょっと上流に行こうかな。ちゃんとイカが映ったところをちょっと狙いたいと思いますので、今も映ってるんですけどね、ちょっとゴーストっぽいんで、これは。イカですね。で、それも100メーター、110から108、そんなとこですね、にいます。ということで、エンジン切りまして、今108メーターにいると思います。で、エレキオン。で、これですね。ちゃんと108メーターのところにいるということで、これカウンター合ってるんで、100メーター過ぎたぐらいのところから、サミングをしていって、ちゃんと誘います。結構ですね、そこが一番肝でして、でこの辺からですね。1メーターぐらいずつ下げて、ブラがゆっくりになったところを見ながら誘ってきます。多分そろそろ来るでしょう。
これが釣れた時の映像ですけども、これこんな感じでかなり薄いんですよ。やっぱり108とかこんなですね。こいつを今狙って食わせることができました。はい、じゃあちゃんと取り込んでみたいと思います。1本かな。大丈夫。ちっちゃい子でしたね。ちっちゃい子でしたね。はいはい。でしたが、シューティング大成功です。